違う試合、昨日負けて、なんとか1勝取るっていうことをまず考えて、その次につなげるためにも、まずここを勝つためにチームとしてやっていこうという話をしました。とにかく思い切っていこうと思ってたので、それが結果に結びついて嬉しいです。今日はまっすぐが、走っていて、しっかりとした自分のピッチングができたと思います。次回が絶対に落とせない近代戦になるんで、しっかり自分のピッチングをして、勝って優勝に近づきたいと思います。本当に優勝するためには一戦も一勝も落とせない状況だったので、カンカン戦初戦絶対勝つという気持ちで挑みました。本当に自分自身チームに貢献できてなかったので、もう何が何でも点を取ってチームを勝たすという気持ちで入りました。西さんが粘り強く投げている投球を見て、何度か1点を、チーム全員で取りたかったので、その思いで打席に臨み、たまたまライトの前に押してくれたので良かったです。とても苦しい試合でしたが、チーム一丸となって勝利に向かって突き進んでいっていたので、次の試合もきつい試合になると思うんですけど、なんとか勝利に貢献できるように頑張ります。